先生、朝起きても疲れが取れません。もしかするといびきが関係しているかもしれません。いびきをかくと睡眠の質が下がるんですか？呼吸の乱れは睡眠の質に影響し、無呼吸が続くと日中の眠気や集中力低下を招くこともあります。いびきを減らすにはどうしたらいいですか？寝る姿勢を変える、枕の高さを調整する、適度な運動を取り入れることでいびきの軽減が期待できます。いびきが続く場合は医師に相談するのも一つの手です。いびきが続くと健康に影響を及ぼす可能性もあります。気になる症状がありましたらお気軽にご相談ください。